時代進行で、最初一周するまだ1台なのでだよ、ねはい、まだ映ってないところがあるところはじゃあ桃桃太郎、はい、チーム対、これどゆうべがさんこたかゆうべがさんいますか、まあ、ペンあるかな、ペンないともらっていきましょうか、ちょっと今日ねいつものやつじゃないんで、はい、おこられくんですね、あ小江戸さんすいません、いつもありがとうございます、また、ヘイで一緒に対戦しましょう、いただきます、おこられ溜まってる大丈夫、いない人は結構いるの、お茶丸さんってもういないんじゃないの、2時間ぐらいいないよ、さあ見ていきましょう、おこられくん、お茶丸さん、おっとこれはきびだる対こたか、これはいい組み合わせだね、ただダメージ取ってるのはダルシムか、そうですね、さあうまく最初ダイヤ賞2回当ててリード取ってる小高商店、ここからは守りきるか攻めるかちょっと、ね、この、ね、このタイムだと難しいところ、まあ、ダルシムとしてはやっぱり被弾してもいいから、うん、画面端に画面端行っちゃえば、そう、うん、いや今のインベルのあったかったな、インベルのは続きあったかった、はいはいはい、さあなんだかんだどうだ、まあ、体力がゴブゴブになってきた、こうなると自利品なんですよね、画面端打ちまくる、それはさすがに打ちすぎだ、インフェルノ、あーっと、あーインフェルノだったらというところ、ちょっと焦ったね、うん、勝ちパターンだったんだけど、うまい、さあ大パン大キック読めてきました、あれは大パンが入りますんでね、結構ね、あの、うん、小高がね大足が多いんですよ、いや実際ダルシム戦そうじゃないですからねでもねやっぱ無敵はやっぱりねあんま打たなかった、言うて、なるほど、言うてね、言うて1ラウンドにね1、2回だよ、はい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 、その置き方がやっぱうまかった、バランスができたのは中足でやってましたよね、そうそうそう、確かに確かに、で技継続で、別に大足転ばしても、うん、攻め継続しないからそんなおいしくないでしょみたいな、あでもキビタルさん対空うまいっすね、うまいっすね、あれ結構ミスってくれないとっていうね、うん、ガイル側としては、あ高い高い、おー高かった、減った減った、投げが受け身なしで、これはでかい、まあ、受け身取ってでも多分死んでたよね、うん、あれはね、受け身取ってなくても死んでるってことは先に判定的には死ぬ判定でしょ、あでもあれ今受け身の浮き上がりにならなかったじゃないですか、あだから今の受け身取っても死んでる、先に判定するのはあの体力減った後に受け身取ってるかどうかの判定だから、チュンリーとはそうじゃないですか、でもあれ受け身取りながら死んじゃないですか、取れないの、受け身のモーションになりながら減るじゃないですか、いや俺のシステム聞いた話だと先にあ本当ですか、あの体力減った後に受け身判定で体力を戻すみたいな感じらしい、はい、で死んでるともうそのままなるほど受け身取ってでも死ぬっていう、だからあの受け身取ってないし死んでるってことは受け身取っても死んでるっていう、はいはいはい、ああそういうことか、そうそうそう、はいはいはい、というふうにあの覚えてます、でそれが一番あの激しいのがダルシム、はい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 、ダルシムとチュンリー、いやーあそこで止めたならというところ、確かにうまいな、強いな、さすがコタが、いやこれダルシム勝つのは相当でかいですよね、ね、やけにダルシムで勝ってればっていうのがあったね、あのキャミーであそこまで行く、ちょうどねガイルの前まで行けると相当リフト潰すんですよ、あめんどくさい、ね、なのでちょっと今あのキャノンに迷いがあったかもしれないですね、ああなるほどね、さあ EY さんですね、そう今の見たからっぽい竜巻でした、はい、さあ投げて画面中央に持っていくスタイル、さあ大キック早出し、画面端に引き続きいく、ジャイさんにはケースさんからウーロン茶入ってます、うん、さあダブルを出していく、ダイヤシ竜巻の空振り、ジャイリーさんでは、あ、読まなくても、はい、じゃあありがとうございます、ジャイリーさんまた参加お願いします、どうも、さあよく今中5層ガードしましたね今ね、続いてセロ様には、Sドラさんからウーロン茶入ってます、
さあどうだ、磯村さんありがとうございます。2択でだいぶ使っていく。握手でもハグでも何でもしますんでよろしくお願いします。さあ前飛びも使う。これはどうだ、先飛び失敗、投げ返されたら非常に痛い。ソニック、ダイヤした、あゆちゃん取っていく、いい判断。これきつそうだね、うん、真空あるけど、真空あるけどというところ。でよく打ったら今のソニックな、ね、負けてたじゃん今の。まあそこら辺がね、まあ試合巧者、そこで真空打てんだろっていう。だってあれ使ったらもう終わりだもんね。あれ使ったら終わりですね、うん、いやうまかったな。じゃあ次が安藤さんいますか。新ヒゲハウスと、パレスレに負けた安藤さん、パレスレに負けた安藤さん、これ罰しちゃっていい、罰しちゃっていいよね、はい、罰しちゃっていいよね、負けた。あ、そうですね、はいはい。ネーマルさんからコーラ、コーラハイボール来ております。トルネコさんありがとうございます。美味しくいただきますんで、また大阪の方でも対戦よろしくお願いします。それで、あの、書くものないんですよ。あいつも絶対あるんですけど、あの、これ全部。さあさあさあ、これ結構いいチームじゃない、うん、新ヒデハウス。で、さっきほど大活躍したハンターハンターのペロ、あ、ツージ倒したのはね。そうですね、圧巻でしたね。さあ、しかしこの焼き鳥、オアじゃん。あ、ミスった、珍しいね。いや、あれね、ガードの場所なんで。あ、そうだ、っていうことですね。まだ地上からは、地上からは、まあ、強いんだが。いやこれをやっていく2択になるぞ。2択っていうかもう1択だったな。ショーパンの時点で出さないとダメ、ね、あー、なるほどなるほど。バイソンフォークは安全カトになってないの、はい、ね。まあでも立ち回りはね、さすがにね、立ち回りはもう9-1でバイソンなんで。まあでもその9-1の1引いた時が、そう、1引いた時の、そのあれが10だから、さすがに、あー10引いた。これ終わるの、あ、終わった終わった。これは出せなかったですね、これは出さないとダメですね。ダッシュストレートだったかな、うん、なんか焼き鳥もなんか納得いってない顔してるのがなんかちょっとなんかうんーっていう、喜べよっていう、まあまあ完全じゃなかったってことでしょうね、彼の中では。意識高いですからね、確かに。そこはね、俺らと違うんだよね俺はなんか勝ったらもうそれでさ、いいじゃんっていう。そうだ、川俣焼き鳥やっぱそこですよね、強さは。あ、意識高いですから、本当に。意識がな、俺低いんだよな、まあ、意識高かったら、ダルシム多分使ってないですね竜とかに言ってると思いますねフェイロンはさすがに、いや、S は結構きついんですよ。これ勝ってんの、どう数字的に。いや、さすがにフェイロンなんですけど、6-4 ぐらい、もう 6-4 ぐらいになっちゃうんですね。 S フォークは相当やっぱ通常とか来てるんで、これですね。しかも自動2択がちゃんと機能するので、え、しっかりやらないと。あー、ミスったですね、ちょっと高かったか。いやでもこれ偉いのはグリグラが毎回こすってたことだね、はいはい、あれこするのも、いや大事です、大事です、そう、大事だから。そっちの方が安いんでね、うん、超大事です。あ、ガードしてたらね、あの高い方持ってかれてますから ね、うん。お、これはうまく投げた。これはさすがにガードするしかない。ガードしない、まあ、あんまりそのレッグも、そう、レッグもしゃがみないパンチ落ちちゃうんで、で、はい、だから X ホークと違ってそんなに楽じゃないよ、ね、そんなにやってできないで、上通したら負けだし、で、コントロールダイブもあるから割と対空難しい、支援出せばいいっていうわけでもないっていう。いやここで、あ、でもこれ劣化神経あるから、そう、劣化神経があるんですよね。なので大キック、しかしリードしているが、うまい、あと、え、今のうまいな。あ、上が、上が、あ、ここで支援が来る。いや、焼き鳥も今、あの、ちょっと欲張ったな。前歩きから台風に行こうとしたでしょ。今、自動卓にしてなかったから自動卓だと勝ってるでしょ。いや、でも大パンチだったんで、そもそもっていう。あー、前がね、大パンチだったんで離れちゃうから、うん、小パンチだったらそこでいけるんですけど、そうなんだね、大パンチだとガードモーションが長いんで離れて、そっからはちょっと、で、そっからあの歩き台風に、うん、行っちゃったから、まああそこはちょっと待ってもよかったなっていう。あそこなんかダブル入力できないですよね、歩いちゃうと。なるほど、できないから、うん、でも強気に行ったところをちゃんと擦ってたっていうね。そういう感じですね。ゴミジアさん以来、ホイクラハルキハルさん、ビンさん、
コラリックに来ております。アニコレゼ。さあ川又、波動と地上だけで波動拳がうめえんだ。無理しねえし、うまい。そう、劣化拳に差し返す。そう、差し返す。それをやられたらどうするんですか、フェイフォンは。まあ、飛ぶしかないね。飛ぶしかないね。飛ぶしかないですね。だ、波動 を先読みするしかないね。先読みするしかないですね。だ、そこはあったらさすがにね、10-0 ではな い。まあ、龍側も打たなきゃいけないから、この組み合わせは。そうですね、打たなきゃいけないですね。打たなきゃったら、うん、いつまで経っても劣化拳でね、削られるんで。大志うまい。あれ打たねえんだ。下がりましたね、今ね。あれ打つと思ったけどな。いや、打たねえな。いや、打たない。波動だけで。しかも真空で、真空で。波動と足払い伸び。いやー、これシンプルだけど、強いんだよな。うん、なあ、このチーム面白いね。ヒデだけ喜んでるね。川又くんのちょっと今のガッツポーズもなんか控えめだったっていうかね。やっぱ意識高い。そう、意識高いんだよ。いや、ほんとでも最近この川又焼き鳥はもうミスター卒業と言っても過言ではないね。ハンターハンター追い詰められたぞ。まあ意識高い2人に挟まれたヒデはどうなんですかね。意識はどうなんだろう。ヒデくんも意識が高いですからね。あ、頼ろう。いや、ヒデは勝てば何でも OK 的なところはすごいあるんだけどな。ただまあ、とはいえ、とはいえ、あ、この大一般が強いんだけど、川又も付き合わないね。あ、5出しちゃった。タク、お、これは結構強気にいって大勝出るね。出るか今の。おお、めくった。めくり結構難しいんですけどね。中、おお、ヘッドを出していく。中足、あ、これはうまい。今中足でしたよね、めくりね。ですね。まあ連続がちょっと残念なかったのは残念だったけど、とはいえ2回転がまあよくある空気を読まない感じの。しかし対空が出ますね、本当。出るね。どうせ飛んでくんだろうみたいな。さあ画面足つらいぞ。お、中パンつかさして。さすがにファイブは見てからだね、あれね。はいはい、投げ返しでしょ。分かってんぞっと。まあでもニカはここら辺は別に割り切ってるからね。割り切ってるのありますからね、うん、だから何みたいな。先に2本取ればいいんでしょみたいな。チゴス、さあ画面端行くぞ。あ、うまい。あ、これはあったまじゃない。安いだろお前、飛びから行けよ。いや、これ、あーさあ、これは良かったな。まあ安かったけどちゃんとね決めたのはありかな。特にあの一ちゃんの目が、うん、あのいいですよね。足、歩いて足払いっていうのが、そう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 、相手がその正統派かつ上手いプレーだからこそ、うん、中ヘッド出していいみたいな。なるほど、なるほど。さあ、これはヒデは勝たないといけない組み合わせだぞ。ですね、これは完全にヒデに仕事を回したという感じです。ストーリー一冊で、うん、ヒデハウス的にはまあストーリー通り、ね、ストーリー通りですね、うんうん。まあ、最悪でもこういう展開になれば勝てるだろうっていう。とはいえね、一発があるんでね。そうですね、特にバイソンはそんなに楽ではないですよ。お、よく今ガードできるんだ。ヒデはね、気候圏が早いんですよね。あ、みたいね、なんか、最速で打ってるらしいね。いや、ヒデは相当気候圏早いですね、うん。で、なんか最速で打ってると1フレーム最後の1回だけ2分の1かなんかで出ないフレームがあるらしくて、はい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 、6フレームで出るのが7フレームの時あるらしくて、はいはいはい、それは出なくてもしょうがないみたいな。なるほど。のことを書いてて、ほんまかいな、こいつって思って。実際この最速帰国にやられてるプレイヤー多いですね。そう、お、中パン、中足か、立ち中足か、中足で転昇角潰したよね。歩き台足を使うが、あ、これはちょっときつい。あ、今大パンチ、いや、あー、しっかり出した、しっかり出した今のは良かった。惜しかったな。いや、今のダイエットも悪くなかったですね。そう、うん、めくりから投げでは怖かったんで、拒否するためにって、もうちょっと引きつけてればどうだろうな。難しいな。いめくりがあったからな。判断悪くなかったんだけど、ダッシュアッパーでしたかね。悪くない判断、ダッシュアッパークレイジーでしたかね。ということで、勝ったのは新ヒデハウスということで、で、次が X カウントの負け犬対、これ勝ったのグッチ会かな。あ、テンカウントって読むんですね。
これはあの A 数字ってやつか、 A 数字の読み方ね、10カウント大阪でやってるあの小物道みたいな感じですね、10先の負けた3人、え、高橋清さんも出たっけ、あ、出たのか、まあ初級中級者的な感じのくくりで出たという。じゃんけんはあー、なるほどね、めんどくさいですね、すごい罰ゲームですねそれね、あれがなんかピロシのチームも2人ほど負けてるんですよね、小物道、金子とピロシが10先で負けてて、まあでもあの2人は本当あれから強くなった感がありますからね、ピロシに関してはちょっとなんかなんとも組んだ時にダルシムに倒してくれなかったね厳しいですね、そういうのあるじゃないですか、あ、まあね、やった組み合わせだから勝ってほしいっていうのはね、割とホンダはいけると思ってるんで大会はね、はいはいはい、野地合いはやっぱ厳しいと思いますけど、あ、先鋒決まってるっぽいですね、グッチ会が鈴木が先鋒 ですか、ね、相手が、はい、高志京さんですか、あれちょっとね大阪の方なんで私面識がないですが、大会、はい、スタート、はい、スタートですね、やっぱ大会でもだらしめに立ってニヤニヤしてる本田さんいますもんね、いる、さあ開幕スカッシュアトミック、さあ、はい、画面端で強気に行きましたが勝利を返していきました、さあ鈴木強気大足スカッシュ大足、さあグッチさんは試合中、ゲームセンター嵐さんを飲みますか、おもられくっとります嵐さん、バタデーはあのバタデーは試合始まる前に潰れるんじゃないかってぐらい あれですけど、いや俺潰れてた、あのしかも、ね、バタデーはねそれが常らしいんですよね、そう、うん、分かる分かる、だってあビートのハイスピードの配送ですね、近くのコンビニの酒が売り切れたっていう、ね、嵐さんには杉山さん佐藤さんが、ね、コーラ、ね、ハイボール来ております、マナーはいいんですちゃんとね、はいはいはい、ゴミはちゃんと捨てるんですよ、なるほどなるほど、集めてもうね、さすがにゴミ、あのサードもちょろちょろやっていこうと思うんでよろしくお願いします、嵐さん人望あるね、おっとすごい勝ち方したぞ、まあ、今あの勝利出させて勝利の隙に立ち勝大林決めて、次立ち勝バリで削りに行ったら勝利出たって感じ、ああなるほど、小柄で君が入っております、これ S 剣のペースだ、大立ち大キック、裏剣二さんにはリュウアットマーク白部賀さんからまだ強気いく、ビール来ております、まだ強気に行く、いやこれ最後刺すよ、ありがとうございます、あのまたガチンコお願いします、やったー、よろしくお願いします、ありがとうございました、鈴木さん強気に今日なりましたよね、なんかね、それから西尾さんにはもろ手狩りさんからコーラ来ております、この試合だったらこれ回ったから見ようか、あ、そうですね、なんかいなかったからもろ手狩りさんありがとうございます、ね、コーラ美味しくいただきたいと思いますね、これしほんあの買った後に飲みたいと思いますのでよろしくお願いいたします、ありがとうございます、あと江戸さんも、江戸さん一緒にいる、さあ白氷の勝利を得た、ですこんにちは、あ、モロトラレさんありがとうございます、いただきます、さあアンドダルシム、アンドダルシム結構やる気勢っぽいですよね、そうですね、やる気がかなり、まあツイッター見る最近なんか剣に浮気してるっぽいんだけど、ダルシムはね他のキャラに浮気したらね強くなりませんよ本当に、まああの対自分のキャラだけみたいな感じですかね、ああそうホンダは結構使った俺もなるほど、さあダブラリーいつぞやのポニーを思い出すダブラリーでした、まあ、こうなるんだよなそんな甘くないですダルシムはさあ農業農業、これはまあダメージ取りいきましたね、痛い、これピュールンでガード、さあこう飛んでいく連キャンだな、ね、あーなるほど飛べないやつ、いやこれダルシムきついよ、これ相打ち取れないから、そうですね、もうあ、でもこれは踏んでくれるとラッキー、ハイヤーはね踏まないですよね上級者はね、なるほど、まあ、鈴木くんも上級者と言ってもいい、あーここでやっちったな、全体呼ばできず、これまずいんじゃないの、
鈴木さんも意識高いですからね。あ、グッチさん、おもられくん来てるんで、グッチさん試合、試合、試合、さすがに、さすがに、さすがに試合終わったのか、おい点カウント味方だろ。さあ、和田さん、点カウントチーム、なんか割と雰囲気がいいっすね。ですね。あの普通これ残念にさ、ダルシム負けたらさ割と落ちてになるんだよ。去年のあのね、冬ねモミオに負けた時はね、だいぶ話できませんでしたからね。いやでもうまいな。うまいですね。あ、しかしトライスクリーン、これは用意していた。しかりない。さあ農業さんがね、あの永遠とサガット残業のこれこして書いてってたのがやっぱ良かったですね。あれは結構近いんでしょ。意外と私はね、サガット有利派なんですけど。いや、サガット有利だと思うけど、あの農業さんはあの残業有利派。え、マジで。はい。どう考えても見た目的には立ち中キックのみでサガットは強いっていう。あ、立ち中キックが強いのか。はい。いや、とはいえさ、いや、そうです、とはいえなんですよね。そうそう、中キックを当たる場合にいないでしょ、こうなるでしょ。そうなんですよ。でね、このスパコもでかいですよ。このスパコもでかいんで有利キャラが勝って、あと前飛びとかあるんですね。前飛びいいでしょ。たまに前飛びするのいいでしょ。あ、そう、たまに前飛びありです。で、これや自分でやったんですけど、食らった時だけアパカを出すとできます。あー、で、ガードは何もしないでみたいな。あー、まあ、できるよね、はい、いや、でも鈴木がうめえ。いや、うまいですね。あ、終わった。あー、行きました。3人抜き。鈴木残儀強し。はい、すいません。そしたらグッチさん、申し訳ないですが、こちらまでお願いします。あ、あとカメラこちらももらえますか。あ、カメラちょっとこちらもらえますか。はるさんからお茶る丸さんにウーロン茶来てるんですけど、お茶る丸さんがもう 2,3 時間がいないんで、これ私いただきます。ありがとうございます。コメントはですね、ブエナステルデデスおった、楽しんでください、またみんなで飲みましょうねということ で、あとですね、もう一個ラマンチャさんから同じくお茶る丸さんに、メロンソーダのピッチャー来てて、もう結構あの溶けてるぐらい待ってたんですけどいないんで、これも私と運営でいただきます。はい、すみません、頑張ってくださいと。ありがとうございます。いただきます。ありがとうございます。じゃあどうぞこちらでお願いします。そうしましたら、シキー&タメコさんからグッチさんにウーロンハイ入っております。 ありがとうございます。あ、このコップ、シキーさんとタメコさん、お会いしてください。ちょっと一本もらいましょうか。これはゴミかな。あとあれも、あれも下げて、あと、文鎮さんいないですかね。文鎮さんいない。多分これね、あ、ごめんね、何度もごめんって。炭酸だいぶないと思う。これでいい、これでいい。さあ試合が始まりますので、ゲーム画面の方お願いいたします。ノム、はい、なんか食べてる間になんかペイロンが2個とこれ分鎮か、ね、はい、試合か。いや、これきついな。え、今4ヒット繋がってないのか。いや、これはきつい。典型的なブランカーフェイロン負けパターンですね。あのスタッフの方、メロンソーダ来てるんで、ちょっと熱くてきついっていう方は言っていただければ。甘いもん。さあ続きまして出てくるのが、どこだ、龍なので、ゴイコ。ゴイコ、これ海外勢、海外勢かな、ね、はい、ニコは日本に住んでるけど、ゴイコ龍とブンチンフェイロンですね。いや、ブンチンこういうのね、うまいんだよ。そうですね、かなりもう小右衛門の弟子みたいな動きしますからね。いや、もう弟子っていうか、うん、割と同格だと思ってるんですね、俺はね。あ、まあ、完成度は、うん、小右衛門の方が上だと思うんだけど、はいはいはい、やっぱ勢いがある、うん、小右衛門ね、割とね、なんだろうな、リスクを抑えた戦法なんだよね。まあフェイロンなのにリスクを抑えてあれだけ稼ぐってのはすごいと思うんだけど、はいはいはい、あんまりね、ダルシム戦とかも投げに来ないんだよ。
あ、スペインの方。で、ヨガボーイね、フランスでしょ。あ、スペインか、両方スペインか。さっき挨拶されましたよ。そしてまたブランカっていうね、まあ、ちょっとフェイロンには非常にきついチームとなりました。まあフェイロンの腕の見せ所じゃない、ここは。これはね、後ろにねホワイトさんが控えてるんで、まあね、これ負けられないですよね。これ負けたら何言われるか分かんないからね。やっぱ先ほどから意識高いって言ってますけど、その最たるやっぱ、その最たるやはり太田城、意識高い系の最上級。お前何やってんだよってすげえ怒られるから。意識高いですからね。これだけ長い間俺大会出続けてね、あんだけ怒るのあの人だけだから。そんなことやってるからダメなんですよって。つながりましたね。完璧完璧完璧。いや、この2人はあのホワイトファミリーなんで、はいはいはい、もう信者なんですね。そうですね、あのやっぱり意識高い攻略重視のプレーがやっぱり、そうそう、ね、いいんじゃないですかね。なかなかあっという間に。やっぱ文人強いな、平志郎。でもあの平志郎のやっぱ意識の高さで、そう、あの一つ回全能レベル上がりましたからね。そしたら文人さんはおごられ君が入ってるんで、こちらまでお願いいたします。で次 B ブロックガムジャパとカレーかな。なるほどなるほど。まあ進行はどんどんやってると思うんで、はい、俺そろそろ試合だから1回抜けようかな。あ、そうですね、うん、誰か相方が KKY さん以外でいると。まあ、私は試合はもう終わったんで、じゃあ実況に長津さんか2回転、2回転なのよ。あ、ニカとかいいんじゃない。2回転負けましたよね。負けた、はい、さっき負けた。まあ、呼び出しでもしたいって言ってたよ、あいつ。名前知ってるから、顔と名前知ってるから。あ、ちょっとこれ気をつけて。あ、楽園さんありがとうございます。アムロレイです。ペルちゃんに渡したいと思います。ザイラさん頑張ったな、ブンチンな。頑張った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 。さあ、ガムジャパとカレーチーム、カレーチーム先方はケン、サペさんのケンですね。さあ、この組み合わせは割といい組み合わせがあるんですけど、まあ、チュンリー有利ではありますね。投げて、お、これは飛びは、今飛びはアントビになるのかな。剣の昇竜は出が早いんで結構アントビ難しいんですよね。まあ、これはしっかりと戦列出して、そこの先ほどいい形で勝利したので勢い乗ってますね。あ、まあ、聞こう、開幕の気候も割と強気な選択肢ではありますが、まあ、チュンリーに前飛びからのコンボはつながりにくいっていうのがあって、あ、これは中足。さあ、戦列あるんで中足空振り戦列でパーフェクトで一人抜き。なんかカワシムの犯人は私ですっていう T シャツで面白いな。次はカナリアさんかカージンさんのバイソンか竜だけど、竜かな。やる実況。バイソンが出てきましたね。よかった、これ甘いの。あ、ありがとうございます。そうだ、お塩飲みたいと思う。飲んでいいよ。熱いね。大丈夫？暑いですね。お疲れ様です。なんか水分取って。お、これガムジャパ対？ガムジャパ対、お昼はご飯は大体カレー。これどこ勢ですか？わかんないんだよね。もう情報はないんですけども。前わかんなかったら多分わかんないよ。でもなんか前に出てたのを見たことあるっていう話で。あ、これ愛知はマジで。おお、神だ。いや、これ、ね、カーソンさん結構いい動きしてるよ。そうですね。チュンリー戦結構厳しいじゃん。そうですね、難しいですよ。それを勝ってるってことは割と。これは今の投げは決まらないのか。画面始め、いや、前飛びの後、うん、ちょっと離れるように打つ。あ、という感じですね。前は勝ってるので離れた方がいいです。さあ、ガムシャリに行く。ガムシャリです。減る、今の減りすぎでしょ。まあ、あ、1本取られるからね。まあまあまあ、まあ、今のはさすがに残ると思ったんだけど。あ、ね、タンパチ食べてたからね。あ、そういうことですね。タッパができないんでね。グランドアッパーは欲しいんですけども、タンパチも欲しいんですよね。タンパチももちろん欲しい。特にチュンリー戦はそれ結構肝なところあるよね。迷います。足払いをどう通過かっていうのもありますし。あ、もったいない。大パンチでよかったかな。
そうですね、大足が入らないよね。うん、そうですね、大足も入る時もありますけど。いや、川さんしっかりしてるな今の。そうですね、スパコも。あっと、これは踏まされた、でかい。これはちょっとほっとくとゲージが溜まるので、行くしかないですね。そう、溜まるともう結構積みみたいな感じだから、ね、そうですね、ジャンプでも受けられなくなる。いや、割と困っちゃった感じだな。全体の中では掴めればというところでしたが、これでは大将ですかね。大将ですね、3人目。3人目カナリアさん、カナリアさん竜ですね。竜、竜チューン、いい組み合わせではありますが、まずはリバーサー勝利を見せていく。敵はいないね。おっと、おっと、ちょっとうまくタイミング合ってない感じが。そうですね、飛びのタイミングはでもバッチリだったので、シンク溜まってバイクをしっかりと落として入れるんだよな。減りすぎなんだけど、あそこの死ぬ体力ちゃんと見てますね。いや、今日でも東光さんで調子いいよ。そうですね、さっきの1回戦勝ったのが、いや、あの試合すごかったっすよ。あれもいつも投稿なんだと攻めなきゃいけないところで攻めなくてみたいなのが多かったんだけど、今日は割と開き直ってるというか、まあ、チームメイトはいいのかな。まあでも大将のあの踏ん張りでやったのは素晴らしいと思いますよ、ね、いつもチームメイトが強すぎて。そうなんですよね、なんか動けないっていうのはかき集めますからね。うわー、うまい、これ完璧だな。投稿三立てで勝利。これは投稿対文鎮見れるかもしれないですね。闘魂タイム、あ、因縁がある。まあでも和解したっていう話ですけどね。わかんないですよ。で、大福丸と週刊連載、あ、魔王のチーム ね、はい、魔王がここでやっと登場ですね。魔王でも最近なんか割とワンマンチームっていうか、はい、そんな強い者同士で組まなくなったよね。偉いよ、本当に。いや、やっぱね、江戸さんディスっちゃダメですよ。え、あれ強いですよ、江戸さん。いやでも、あの魔王に聞いたら、お前なんで隣にいるんだよって言ったら、うん、強いの俺だけだからって言ってたから、あれ本人もあのこのチームは俺のワンマンチームと思ってるから、チームメイトはちょっと怒った方がいいですよ。憎いですね。で、会場内でサングラスの落とし物もしあれば。グラサン、こちらサングラス、サングラス強制までお願いします。あ、落ちてるかどうかわからないということですね。ちょっとね、なくした、なくしたと。どうした、こちらまでお願いします。なくした人がいるということでね、グラサンをなくした人がいるらしいので。はい、以上です。はい、次の試合が 1P 側がゆずるが先鋒、 DJ 対 2P が西尾ベガ。いや、これブーイング出してるけど、ブーイングされるのはゆうべがチームとかですかね。あなたのチームは強すぎるからゆうべがチームは相変わらずのエグさです ね。まあ、あのこのチームワンマンチームって言ったけど、はい、実際俺よく知らないね、江戸さんと西尾ベガ。はい、関西の関西ですね。あ、関西なんだ。で、西尾ベガ昨日動きを見てたんですけど、かなり強かったですね。はい、あ、投げた。とはいえ DJ めくり浮いてると、これはでかいのが入るぞ裏から。これはしっかりガード、まあガードになる。お、上り台パンチ投げ失敗かな。いや、上り台パンをね、意識的に使ってます、この人は。あ、投げて、昨日も多かった。あー、うわー、下り投げ、やるやる、やるな。ユズルパンがスカルというのがあるんだよ。ありますよね、ユズル先生やるんだよてか DJ 使いは結構やるんだよ、みんな。 あの無敵技が結構強いから、中盤自体が強いのにそれが負けるということは絶対食らい投げできるってことね。投げて、投げるんだよな。画面端はね、強いんですよこのキャラ。ベガはまだいける。おっと、あー、しかし食べてるな。拾って、まためくる。ジャックの力がうまいね。いや、これはよくガムした。あの後はしゃがみジャックパン、おお、さナイトメアが当然勝つ、ね、当然勝ちますね。ゴリラパデスケさんおられましたら、バジャでゴリバジャ勢なんか飲み入りすぎでしょおごられ入りすぎでしょバーチャ勢はですね、あの大会中に飲むのがデフォルト。分かってる、俺この前ビートロハイ運営したから分かってるからあのモニターに背を向けて飲んだからな、エンジン組んでもう完全にゲーム関係なくね、関係飲みたいだけだろっつって。飲めない大会は出場しないぐらい、そうね、という話ですね。あ、アントルさんどうも、ドカムシャリー、これはしっかりと飲みます。さあ、ユーズルが一人抜き。ここはチュンリーが当然出るでしょう。魔王は大将固定なんじゃないかな。
まあ、本人はね多分ね前立てして優勝するぐらいの気持ち的にはそうですね、なってますよね。まあいいんじゃないですかね。まあバルログっていうキャラがね、はい、苦手キャラいないですからね。いないですね、はっきり言って。全キャラに有利ですからね。全キャラ有利だなあれはな。でいいじゃないですか、もう最強キャラですよ。まあ B有利のキャラはいるけどみたいな、うん、まあ、DJ ちょっときついんじゃない。でもバルログ有利じゃないですか。まあまあ有利だと思う。6-4ぐらい。6はないんじゃないかな。ない。おっとー、おー、うまい。ゆずるがぴょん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 して。え、ゆずる、ゆずるですよ。本当に。ゆずるくんはこういうフジモンかと思った。お、褒めてるのかゆずるをけなしてるんだかわからないけど。褒めてますよ、褒めてますよ。おお、あ、この色のチュンリーと普段やってますからね。後ろに控えてますけど。結構仕上がってんな。チュンリー戦ね、数やってますよやっぱり。しっかり出して。いや、江戸さんもうまいね。丁寧系です。無理はしない。まあ、大阪はね、トップのチュンリーがいるからね。うん、そうですね。あれを見本にすれば。あと、打ってしまった。これはうまい、うまい、うまい。チュンリーきつくなるぞ。投げる、いい投げ。お前も入っております。森田さん、ストマックの皆さん、鈴木さん、セロテープさん、シマッチョさん、グンテさん、タイムさん、残儀使い集合。残儀使いに怒られ入っております。これはもう、積みでいいんじゃないかな。そうですね。チュンリーはあ、もう DJ は前に行きながらここまで行けないので、先読みの飛行機の先読み1個ずつ入っておりますんで、カラジャンぐらいしかないですね。あ、もう戦列もあるしね。そうなんですよね。今こっち入るから。あ、はい、あ、もみおです。師匠ありがとうございます。見てくださいこのワイプ。あの15日から17日まで大阪いるのでよろしくお願いします。ひでえ顔だな。まあ残儀使いのモラルがね。テンションが高い、とにかく高い。おー、おー、いい戦列。ここでおっぱなしになられる。これ黒岩さんが行くのかな。あと、あ、先に草が行った。裏剣さん、まあ、草はね、マオに33連敗してるから。あ、話は聞いてますの時代でね、はい。あ、でもですね、昨日なんと、うん、オペ前を殺してるんですよ。あ、オペ前。いやでも、まあ、だいぶ、裏剣さん、高野さんからカルチャーしております。差があるって言ったらあれだけど、俺の中では、はい、ありがとうございます。魔王がやっぱ強すぎて、ま、そうなんですね。どっかで会いましょう。オペパイさんはね、まあ隙があるんですよ。隙がない、ない、ないね、ない、あれがないね。うわっ、うまいと。あれ草入れ取られてんない。そうですね、どっち勝ったか一瞬分かんなかったですけども、ね、勝ってるのは、紫チュンリーの草、草カラーが取られている。まあ、チュンリー戦は意外と東京の方ができるのかな。あ、人数は多そうだよね。同一が今同キャラいますから ね、ヒデとかね。ヒデは強くなりましたしね今。まあ、チュンリーってみんないい動きしてるよね。真面目にやってますからねみんな。これはしっかりガード。今回は江戸さんがリードする展開ですね。ですがゲージがあるんでまだ分かんない。うまく逃げた。警戒して前ジャンプ、前ジャンプなかなか難しそうだけど、見てやるぞ。カウンター投げを警戒してのぶっぱなしでしたが、ここは見てからガード。これは試させたくないね。そうですね、溜めるとまた荒れるので。さあ残り10秒で削った。これは溜まるでしょうが、踏んづけた。時間がなくなった、時間がなくなった。踏んづけなれば、これはバックジャンプでいいよね。だが、うわ、危なかったな。結構減りましたね。いや、まあ投げさえ食らえなければギリギリ。まあさすがにあれは最大値引いても無理っしょ。ジャンプ強キック二段技なのであんまり減らないですから ね。空中投げだったら危なかったですよ。空中投げは死ぬ、死ぬ。これはいい勝負になってるぞ。お互い動き似てますね、うん、これ江戸さん勝つとね相当楽だよね。うん、そうですね。あー、お返しの戦列。あ、めっくり削りは。うまく逃げた、うまく逃げた。あ、ぶね、溜まったら、溜まったらまずいぞ。あ、お互い溜まった、溜まった、またまた戦争が始まる。皆さん戦争が始まります。後出し有利。ピカーン、おい、逃げた、おい、逃げた。いや今の光っても空中ぐらいだから安いっしょ。スピバにね、スピニングを出した方が偉かったということですね。そう、江戸が似たで多分スピバーわざと出したでしょあれ。おそらくそうですね。戦列だとワンチャン怖いよね。確かに後びかりの方が強いですね。あ、それもありますね。出すってやったら拒否する技なかっちゃうから。スピーバーも返されて元気キックが最大ですか ね。
確かに先ほど大活躍した黒岩、黒岩さ店長をもぎ取っていった。そうなんだよね、あれはね、黒岩、まあしょうがないんだけど投げて、もう長らく関東のあの隠れホンダの強豪と、うん、そうだね、の一人だった、もう都市伝説系ですが、去年ぐらいからもうブレイクした感じですね、はい、そうですね、表舞台に出始めたのが去年ぐらいです ね、やっぱモア勢っていうかね、カーニバルか、はい、で揉まれてね、博士とかタマちゃんとかあそこら辺のガチで、うん、とね、ひよることなくやってたっていうのはだいぶ成果出てますよね。そうですね、もう動きが死に一直線になってますから ね、この人の場合、まあヒデとかとも100番とかやるらしいですからね。そうなんですよ、毎回会うたんびにやってるぐらいの、ヒデチュンリーがやっぱ一番本田戦がやばいらしいですね。あ、今超強いですね、雪のふおー、頭突き頭突き、まあ今のは天使を食らってもまあいいでしょうって、戦列は多分空中くらいだから安い、はいはいはい、そうですね。おっと、さあ、いやもう一人倒すとでかいよ、カメラアピールしてますよ。これはちょっとやや因縁のありそうな、ただ魔王としてはこれは絶対勝たなきゃいけない、チームメイトがここまで頑張ってくれたんで。そうですね、この舞台を作り上げてくれた、もうこれ落としたら来年からは強いチーム組んでいいよ、解禁4代目 OK、 4代目 OK、 4代目の力がないと君は優勝できない。さあ緊張が走る一瞬、まあ黒岩さんもトップ本手だからね、こんな戦どうなんだろう、この組み合わせ。これもバルドグ有利ですね、やっぱり。でも結構本田だといけるっていう、死ぬ可能性が高いんですよね、これで。あー、タッチテラーうまく決めた、ジャックテラーが大一を入らなくなるんで、うん、あれやばいですね、これちょっとまずいんじゃないの。おっと真央さん、真央さん、ドリブソー、まず1本目は黒岩、会場大盛り上がり、盛り上がりすぎだろ。さあみんなの敵をここで打ち砕けるか、勝ち込む前、黒岩フィーバーだな。うっと、おお、しっかり対応、これはちょっと きついな、バルドグとはいえ、うまい。おっと、張り手に砂が一方勝ち、いや、勝ったけど、これ、どうすんの、バルドグ、あブレーっ、投げてよかったんだよ、これは、あっと、これは、始まる、始まっている、始まっちゃった。おー、ここはイズナになって、うわー、怪しい、怪しい、最後は空対空読み、いやこれがあるからやっぱヒールになっちゃうよね、どうしてもね。見てくれが悪いですね、勝ち方がね、本当にすごいことやってるんですけどね。そう、すごいこと、そんな簡単じゃないんだけど、これはガードさせてリードしてんのはまだバルログ。そうですね、今のザクッといったら、いやこの一発は出ないぞ、これは会場がかなり見守ってる中、さあ魔王が死ぬ、やんばりぞ、どうだろう、バチ中キックで返す、そうなの、いろいろ知ってる、バチ中キックで返す、なんだこのキャラ、見てから、見てから、いや見てからじゃねえな、振ってるってこと、置いてますね、いやダルシムしゃがみショッパンみたいな使い方するね。なるほど、いやこれはもう10秒しかないからきついぞ、うわー刺さった、いや強すぎなんだけど、まあおさすがだった、いやあの展開がよく勝ったな。そうですね、2ラウンド目が見事でしたね。いや得てしてワンマンチームって、はい、チームメイトが活躍しちゃうと、うん、流れに乗れないんですよ、しかも1回戦じゃないですか。ああなるほど、で相手チームが、いい感じで1回戦勝ったんで勢いがあるっていう形でちょっと危ないかなと思ってたんですけど、しっかりと勝ち切りましたね。守る展開も最近本当強いですからね。で次がキー一色対、これどっち勝ったんだ。あ、ピロシーチームが勝ってますね。1982年度あ、いいよ、これ、これ、これ飲みな、うん、飲んで飲んで、甘いの飲んだ方がいいよ、甘いの、マジで。いや、あて、これウーロン茶全然あるから、いやしんどかった。ウーロン茶これ持ってって、 ありがとうね、もう1時間以上いたでしょ。変わってもらった、草くんが負けたから変わってもらった、言っといたんだけど、それにしてもちょっと長かった。お疲れ様でございます、うん、しばらくゆっくりしてくれ。ちょっとね、筐体係もね、そう虫風呂状態なんで、人数が交代しながら多いので、この前のあたりの観戦席もなるべく前の方に詰めるようにご協力をお願いします。そして、あ、これもう試合始まってますね、失礼しました。
ピロス対アラバマ、これはどうなんだ。アラバマが端っこでこける、大いちょう、そしてしゃがみ、おっ、おっ、掴んだのアラバマ。さあちょっとジャイに代わって KKY 入ります。あ、はい、よろしくお願いします。2回転 KKY 久しぶりですよ。この間やったかな、黄色一色で統一したこのチーム、相手も黄色ですよ、瀬尾さんの黄色はちょっと違和感あるんですけどさあアラバマ今現状最強バイソン候補の一人ですね。そうですね、セックス、あー動いてしまわれた。ピーロちょっと悔しいですね、この負け方は。ぜひこのチームね、俺もダルシム黄色なんで、はい、ワンチャン誘ってもらえねえかな。黄色の扱いなんだ。黄色っぽくね、オレンジで、オレンジでしょ。アラママが勝って、さあアホなこと言ってる間に、おっとぐるぐる、ここでマーダーフェイスの TOMO。 いや今日はなんか相当集中してますね。ほんと強いですからね。おっと確定している、確定してますね。みんなこれ見とけ。おわー、先取った、痛い、寄らなかったが、シックス、うわ強気掴みいきますか、ここで、まあ、通れば勝ちですからね、ヘッドだと減らないんで、そうですね、シックスでゲージ溜まったんで、それもさあ回収が鬼、中足ファイヤーが行って、表先飛び中骨だが最速で暴れていく。しゃがみ中盤、今のしゃがみ中盤かなり冷静でしたね。すみません、グランド見てからしゃがみガードしてますね。うん、しかしこれはきついが、うわ早い、髪が入る。アラバマは待ち系と見せかけてラッシュもかなり早いですね。勝負どころをわきまえてるって感じですね。ゲージの回収が早いのが怖いところ。さあ金子会で先ほど3立てしております、大将ですが、今ノリに乗っている金子です。乗ってますね。まあキャラ的にはちょっと苦しいけど十分いける、うん、チュンリーが、DJ なんで、うん、ありますね。死んではいないですね。しかし最近はバイソン戦、さあっと穴掘りがソニック打てた、これはでかいぞ。おっと使っていく、これはダブル打っちゃダメ、うい、今の間合いはダブル打つとヘッドで切られる間合いですね。そうですね、なのでお互い様子見からの中足、ソニックというのもあるんですね。あっと魂が減ってる、金子がじっくりじっくり、なかなかダメージが取れ、さあ暴力減る。さあこれでリーチ、先方3立てにリーチ、若手チームで優勝候補にまで上がってきたこのシーソー、かすらせて中足グランドでかい、掴んでいく、これはきつい、ゲージがある、とりあえず使って0、1ドットまで残ったが、あとはどうするのこれ。中足穴掘り、アラバマが3立て、圧倒的だった。いやー強いですねこのチームはい、次の試合は超 VF ストツーブと深谷ロボットの試合です。これなかなか異色な対決、異色ですね、どっちが勝つんだろう。ゲームセンター嵐ゴリラ影助大黒茶っていう、半裸族、半裸族呼び出しです。おごられくんね、おごられくん、あ、来てんだけど、あ、いるいるいる、とりあえずね、あ、カメラもらえますか。はい、行ってます。まずね、もみじ屋さんにアンドレさんからハンター勢からの応援です、チーマルコさんへって、なんかよくわかんないけど、こちらに向かって全部飲んでいいよ、はい、ありがとうございます。
なさそうだったから。穴狩り戦またやりますんで、よろしくお願いします。誰かから奪われた。で、あとですね、もう一個。もう一個が、タンパタメコ。タンパタメコから、お疲れ様でした、いい試合でした、タメコ。あ、コメント言わなくていいんだっけ。よりということでね、とりあえず、ハルキアルさんと、モミジヤさんと、あと、B さん。B さんいない。まあまあまあ、あとで、はい。とりあえず、コメントだけしていただければ。まあ、B さんにもらおうかな。はい、バーチャ勢の何あれ。なんすか、一族老頭多すぎでしょ。子供もいる。タメコさん、ありがとうございます。キバ一族。ちょっと、今度、スト2だけじゃなくて、スト5もやりましょう。以上です。さあ、完全に会場がバーチャ勢にジャックされました。やばい、電波ジャックされました。さあ、恥じ合い始まっております。タローバルログ VS、ゲームセンター嵐。かしかし。衝撃3回優勝。さあ、テンション置いてある。ゲームセンター嵐が、とにかく性能が高い。さあ嫌な技は知っている。嫌な技でもね、普通にやり込んでます。この人投げ返し、これでかい。爪はいらない。あっ、やばいやばい。お中元1ラウンド取って立ち上がる。これはバーチャのノリですね。怖いですね。バーチャはやっぱり X 勢より民度が。いや、それその先はなんだよお前。やんちゃなだけ。全員アルコール入ってるでしょあれ。マジでしょ。っていうかね、おごられくんもバーチャ勢にやたら多いんすよ。なるほど。まあね、外に出ていく人たちには敬意を表してってのありますよね。おっとー、早かった。やばっと。おっと、これは投げて、受け身は取ってる。あー、飛び越し。どうよどうよ、このすごい盛り上がりだ。さあ、完全に深谷飲まれております。なんで A さんあそこにいるの。あ、いや、バーチャー、3TV やってるんですけど。さあ、破天荒さん、自分を保てるか。そういう戦いになっております。いや、にこやかないい人なので全て受け入れると思いますけども、だこういう組み合わせはおそらく嵐強いでしょうね。投げる、うまい。弱足弦から端っこファイヤー、めくり竜巻。おお、でかい。しっかり3段。これは一気に体力追いついた。そしてお互いゲージがたまる。こっからがこのカードの肝。さあ、見てから戦列どこまで仕上げてきたか嵐。さあ、たまってない風ですが、うん、どうなんだ。うまいですね。これはたまってるでしょう。ここで打ってくる。見えてるぞ。さあ、嵐が似た手にリーチ。残り蹴り、うまい。おっと、ここでしかし下がってしまう。破天荒、ここで画面端で閉じ込められた。中盤引こう。クラゲ、高めクラゲ。ゲージが大勝利、しっかりしている。大ゴス、あっと今真空ならば削れていたが、難しいところ。俊林は壊し強勝力かな。さあ、ゲージが溜まっているので、うわあ、さあもう投げで、あ、さすがに遠い。さすがにちょっと遠かった。破天荒が取り返す。このまま殺されるわけにいかない。相手はバーチャ勢だ。さあ、歴史はこっちの方が古いんだと。そこしか誇るところがない。どうでしょう。さあ、おっと、飛びから100でサーブレ。ダメージ勝ってるのはチュンリガー。さあ、嵐は真空を警戒しながらちゃんと画面を見ている。さあ、溜まって、溜まったので吸収しに行くが、ファイヤー食らう。ガクガクしてから、あ、なぜか打った。おお、これはどうだ。状況が一気にやばくなったぞ。これはまずい。投げ、あ、中元しっかりしている。しっかりしているぞ。嵐が2勝。さあ、追い詰められた深谷。大将篠の本だ。さあ、しかし篠さんはなんかもうチュンリーと戦っているというよりはいろんなものと戦っている感じがしますが、
足のホンダに全てが託された、 X 勢の未来が試されている。冷たい、基本冷たいですね。冷たいですね。おっと、うまかったが、おいあ、さあ今のはテンションで割ろうとしましたが、さあ分からん殺しよ。早い、結構早かったが、早かったっすね。あーあーですよね。やりすぎた、やりすぎました。明らかに100巻を続けていれば勝っていたのでは。可能性はある。さあ基本は気候圏、前歩き気候圏ちゃんとやってますよ。今の百裂愛知はうまかったが、飛びが入り始めると、おお痛い痛い痛い。これは削りでもうほぼ、おめかった、そういう食らい方、危ない危ない。しのほんだ、あ、ふと普通に打った、我慢できない、我慢できるか、あ、なぜなぜかすぐらい嵐が三立て、光返しミスかな。どうでしょうね、投げたのかな。なんと三立て。さあこれで、B ブロックが終了。 B ブロック終了。 C ブロック続いてミラクルドームラスト3と泣きの龍太郎に見せられし者たち。これもまたなんか危なそうな感じですね。そうですね、キャラがワンピー、あのミラクルドームラスト3もキャラがワンチャンありそうな感じしますからね。これ紛れは起こりそうな感じします、まあ、本田がいるからね、はい、どこまで機能するかというところ。そうですね、じゃあもう呼び出し終わってるはずなので、壇上に上がって準備をしてください。さあ自分も、次の次が試合かな。そうですね、このさ次が川崎白虎隊と武装戦線パート2、その次がここ面白いな、緑虫とプッチモリ。はい、怒られくんは大丈夫ですね。大丈夫そうですね、はい、では試合どうぞスタートしてください。先方はグンゼ VS マグロ、マグロ S ホークですね。さあ残儀対 S ホーク、さあもう押して始めてください。どうぞ始めてください。あ、今のところちょっと僕動いてたんで分かんないですけど、キャラ間違いで死んだ人いませんか。あ、これはあーキャラ間違いは、キャラ間違い即死です。失格となります。そのプレイヤーは次のプレイヤー中堅出してください。マグロさん死亡です。ちょうど今その話をしてたんですけど、軍勢どういうところで運を持ってるんだお前は。軍勢一生を凡事取った。ベンダさんいますか。ベンダさん、ベンダさん、また差し入れです。これは S ホークを出そうとして失ったということで、ここでワニさんが多分出るんで、ワニさんは万が一にも間違わないでください。そうですね、これはもうルール上最初に説明をして、はい、これは説明してるんで厳密に適用していきます。はい、あ、おごられくん、はい、おごられくん言ってください。ベンダさん、はい、アンドレさんから唐揚げ丼がベンダさんに入ってますんで、これをこれですね、なんかすごいな。はい、じゃあコメントお願いします。アンドレさん、初めていつもありがとうございます。次の次が試合なんで終わった後で食べさせていただきます。ありがとうございました。はい、さあワニ系ちゃんとキャラクター選べた。はい、私も唐揚げ丼待っております。さあリバーサスクリュー吸っていく、ダイレクトマーティング来ましたね。さあピオル、おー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 、三段で KO、 さすがの軍勢ですね。さあチューブのアイドルワニ系、不安定度が高いことで有名ですが、やるときはやったりする、こういうところがうまい。最近手堅いプレー増えましたね。急にできるようになったらしいですね。急にできるようになったという話を聞いております。大会ではね、あのエクサーの時はかなり手堅いプレーやってましたよ。まあ、文鎮2回転で殺してますからね。これ
おっとっと、さあ、グンゼギリギリ、あー、100列はね、出し続ける派なんですよ、この人ね。結構、長く出しますよね。長く出しますね。急には止まれないので、さあ、飛びを合わせようとするグンゼだが、ガードになる。これは置き攻めよ、どうする。スクリューが入る、しかし後ろ、地球に優しい弱頭突き。あー、さあ、ちょっと怪しいが不安定度が高い。おお、グンゼがゆる嬉しそうですね、さすが。さあ、大将はミスター一撃。今日は X 竜ですか。そうですね、竜ですね、X 竜ですね。S 竜を使ったりもします。さあ、これが大将のミスター一撃竜、飛んでくる。大足から大き攻めが続く。おっ、軍でもちょっと大き攻めが怪しいぞ。ダブラリー、さあ、見てからしっかりスピーラーでしたね。軍で三立てリーチ。大足から入るが、奥攻めちょっとひよってしまった。さあ、これはまた竜巻で、なんか三撃飛びの精度が低かったですね。これも高かった。おっ と技がスカールお互い。さあ、軍勢ちょっと横ずつきが多いか。横ずつきはダブラリミスかね。さあ、しかし三立てしっかり回してくる。さすがの安定感。じゃあ、次の次試合なんで俺は一回抜けます。はい、さあ、マグロさんは残念な死に方をしてしまいましたね。今日参加費2500円払ってキャラ選択ミスって死んだということで、なんかちょっと何とも言えない感じ。まあでもルール的にはこういうことになるので、まあ、ね、うん、まあ、ゆっくりでね、いいんでね、まあちょっと運営的に巻きでっていう形で急いでもらう形もあると思うんですけど、はい、ゆっくり選べばね、間違うことはほとんどないと思うんで、はい、まあ、これからね、慎重に、うん、仕事、試合ある方はそこら辺よく頭に入れて、もうミスったら負けですから。で、今日はね、一発トーナメントなんで。そうですね、まあ、あの決勝、ブロック決勝は一応あるんだよね。1位2位決めて、2抜けまであるでしょ。あるのかな、ブロック決勝やるんでしょ確か。あ、松さん8チーム、いや、ルール書いてあるでしょ。あ、そうなの、確か、2抜けまで行くから、で、2チームが枠の選択権があるないっていうので、はい、K1 方式で張るので、1位に2まで決めるってことですね。まあ、割とエキシビション的な感じになるんですけど、はい、とにかくね、本当もったいないんで、まあ、起きてしまったことはもうしょうがないんですけど、はい、慎重に決めてください。あ、これは優勝候補筆頭チームかな。そうですね。と相手が、川崎別個隊。川崎別個隊、安藤、ね、安藤龍。4代目がね、去年のエストから1回も負けてないっていう話ですね。驚異の勝率起こってるからな、この男。X エストから負けないって丸1年ですか、じゃあ。丸1年。だから、フォックスも、はい、優勝して、はい、しかもその後のエキシビジョンも、チームメイト全員殺して、で、かける後も、1回も負けずにっていう。はい、1回負けず。あれはね、かける後はね、俺が悪いんですけどね。俺がオペ前殺してれば、はい、あのチーム倒したんですけど。なるほど。さあ、安藤龍は、まあ、ちょっと X 勢的にはあんまり聞かない名前かなと思うんですけども、もう X やってない。そうですね、今はさっきはっきり言ってたから、スト5のユリアンで有名になってしまったあの安藤です。そうですね、あの MOVP は結構強いっていうから相当だよね、うん、相当ですね。プロが強い、結構強いっていうのは相当だ。あの負けず嫌いのね。あ、結構って言ってる時点が、うん、あ、割とプライドあるんだなっていうか、強いって言わないところが、ね、自分の方が強いけどっていう含みがある。まあ、MOB さんね、そこら辺ね、ストイックだからね。間違いないですとはいえ、とはいえこの男のプレイヤー性能は相当だからな。4代目悪魔に魂を売ってパンツが青くなった。真空は当てるけど、当ててもっていうね。これで試合終了までありますね。当てたのに。当てたから。あ、おごられくん来たな。おごられくん、
おごられくん見ていきましょう。誰がいます？おごられ埋める人いる？おごられくん来てます。誰だ？ A さん。 A さん、バーチャー勢になっちゃった A さん。さあちょっと試合見ていきましょう。これはハイタニバイソンですね。あ、バイソンプロ。ハイタニ、はいはい、ハイタニ、はいはい、ハイタニですよ。いや、だからなんだっていうだからなんだっていうだが、はいはいはいっていう。あ、うまい投げ返しからの、あ、だおからの、からのあるよ。ないね。あ、今止まってれば多分。あ、アタッチ症が強すぎる。あ、ハイタニ君結構やるんでしょ X。 いや、全然聞いたことないです。ハイパーはやってたよ。あ、そうですか。うん、やってた。トパンガ の、うん、あの大会でも一番俺はマークしてたからね。へー、負けた。モンテで負けた。そう、永田さんが負けた。まあ、永田さんは結構負けるからあれだけど参考にならないけど。まあ誰もが知っているハイタニですが、そうそう、知らない人、まあ、X は見てからさすが、ね、にこれハイタニ君も苦笑い。今のはちょっと引くでしょそこまで。お、うまい。おっと、まっすぐまっすぐあるよ。あったあった。今投げ返しかなかもしれないです ね立ってたってことはね、アッパーカットじゃないよね。そうですね。これには吉尾もにっこり。まあ吉尾さんね、はい、サガットガエル 10-0 って言ってたからあ、エスタガエルですね。もうエスタガエルは勝つ気ない感じだったから。なんか小高とやった時に30連勝ぐらいしたらしくて、はい、ああ無理っつって。無理。うーわ、いろいろやって運ばれる。ゲージが溜まる前に、いやー、入ったりも我慢強くやってるんですけどね。そうですね。さっき2位が、いやいや、垂直も許さんのかい。ヘッドがダメ、垂直がダメ。ここまで詰めるとバイソンでも無理なんだ。あ、端が無理なんですよ。だからヘッドもできないじゃん。端だけ、タイガーショットを半次元で短波で食らうみたいなことでゲージを貯める。あー、でももう一本短波食らったらピュールもんね。そうなんですね。一回ガードしたともう向こうのペースですね、基本的には。さあ、よしよ、よしよ、いい顔してる、いい顔してるぞ。まあね、ガイルとリュウが残ってんだよ。死刑台に登る顔している。大パン、立ちかパン。あ、これ終わりだね。同じこと考えてるからねこれ開幕に取れなかったらもう終わりだから、ね、そうなんですよね。立ち台パンチってどうすんの。立ちかパンは中足でいいんじゃないですか。あ、中足か。歩いて中足、歩けない、歩けないか。その場で当たります。そのままか。はい、アッパーカット、はいはい。さあ、昨日あれだけ強かった吉尾も、あ、今日は、すいませんね。あーっと、3段は決めた。こっから、こっからです。こっからね。ちょ、うますぎだな今の今のはうまい。 S さんが相当やり込んでないと。いや、これは今タイガーにかな。うまい。さあ、吉尾が、これはもう全部ガードでいいんじゃないか。いや、下手に打ち返さないで。いや、もうどダメージ取りかないで。そういうことを。いや、でももう行かないと。おお、あるよ、よあるよ。うぅ、いや、ミスで、ね、ナイスナイス。前そばっと吉尾ワンミスできねえからな。これはちょっと嬉しそうだな。なんかあれじゃないですか、そう、はい、後ろに灰谷君がいるってのはね、結構心強いじゃないですか。いいとこ見せたいみたいな。お、投げてめくれないんだよな。そうですね。おっと、吉尾があるよ。あー、タイガーに1年ぶりの、いやでもだいぶ負けをプレゼントか、プレゼントか。あるあるある。吉尾前に詰める。なんだ今のさまは。ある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 。おお、優勝まだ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 、吉尾かっこいいぞ。ちなみにまだ1人目だから、まだ2人いるんで。あ、次バルログですね。バルログです。バルログです。バルログ入りました。だいぶ楽、だいぶ楽やっちゃったね。1年ぶりに負けちゃったね。1年ぶり、ここに来ると負ける。4代目大したもんねえなおい91で負けたらやっぱ大したことないかもしれないですね急に俺上がったわけじゃないのに。さあ、おお、まあ、あるよこれ。乗ってるのか、乗ってるのか。吉尾はこのチーム倒すのか。バックジャンプ、もうおお、バーストレート。あっと、ラビニー投げて、投げて、うまい、まあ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 、うまい。これはまずい。いや、テラマチかな。投げて、これはまあ受け取る。
減らないですからね、バルログの投げは。そうなんですよね、受け身取るとマジ減らない。うわっと、おー、さすがに投げた前入れ、やりすぎたバカ、かっこよすぎる、かっこいいっすね。おお、投げ合いを仕掛けていく、サマは当たらない、これは軌道がうまかった。なんだと、おお、悪くない、悪くない、ヘッド上げて、この間合いのスラはきついんです。ですがスラ読んでたらそばっとも当たる。そうだね、ただそれは読ませないように感じて、そうですね。うおっと、さっきのバーンストレートを狙ったか、多分早出しだと思う。おお、いや、あるあるある、投げと見せかけて、これはあるあるある、おー、よしよ、優勝は優勝か、あるよ、よしよ、優勝、ここ20年ぐらいの、はい、トーナメント運使ってるでしょ全部。いや、ここの大会毎回活躍してません。いや、活躍しすぎでしょこれこれだってもう優勝で OK でしょ。いや、まだ頼れる体操、チューブといえばこの男。いや、オアリの竜は、はい、悪いけどメンタル弱いから、メンタル弱い、メンタル弱いから、メンタル弱い説、あれ追い込まれてね勝つようなキャラクターも間違えるなよ、そう、間違えろむしろさあ、吉尾の目がマジになった。これは、いや、これで勝てないと意味ないからね、異種格闘技戦になりましたね。おお、うますぎんだけど。さあ、まっすぐなスタイル、後藤、あーっと、おお、しかしかぼした、よしを詰められる、うまい、あるぞ、まだ前歩き許さない、うまい、投げるちょっと吉尾さん頑張って、リーチラが相打ち、さあこれは喝采、大吉、これはダイヤシットならず竜巻置いてある、後藤竜巻、さあ厳しいぞ、コパンでさ、の前に竜巻竜巻、おお、うまい、もくらうまい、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 いや、受け身取ってやめたい、ダーッと受け、チューブの結束の方が上回った、メンタル強かったっすわ、強かったっすねメンタル、すぐあ、怒られくんお願いします。これは拍手が起きるっていうのはね、これ多分吉尾にですね、吉尾すごかった、いや、X はね、キャラ差じゃないと、長さんマイク変えて、そのマイクだとあの配信乗らない、いや、これあの今呼び出しようだから、もうでも来るでしょすぐ、瀬尾くんも呼んでるよ、赤部向こうにあるぞ、自分でやってる、ですね、四季さんから四季、2代目のお二人と3代目の金子くん頑張ってくださいと、金子くん3代目になったんだ、ウーロン茶3つです、初代無敵2代目アラバマサンタです、どうも初代ありがとうございます、ちょっと頑張りますあ、四季さんありがとうございます、また鍛えてください。これ機械と鈴鹿です、今後もよろしくお願いします、プッチモリ対注文に対、じゃあ会場の方お願いします、あ、緑虫、あ、ここ熱いですね、大丈夫大丈夫、あ、なんかあ、なんかトラブってますね、トラブってね、どうしますか、おごられはおごられくんまだある、あれば繋いでください、じゃあおごられ繋いで、おごられ、それおごられだから配信側でやるやつだから、そこで見てもしょうがない、長さん、それ自分でやって、手元でやってもダメだから、配信側だから、配信側でおごられくんのマイク入れてもらえれば、さあ今ちょっと筐体トラブルでおごられくん先に入れてもらいます、 A さんお願いします、あれ A さん行っちゃった、 A さんいますか、 A さん、ガイル使いの A さん、おごられくんでお願いします、今マイク入ってると思うけど、あ、そう、入ってるでしょ、入ってるでしょ、入ってるね、うん、じゃあさっきのおごられくんのやつお願いします、あ、リュウさんからの、あ、試合再開しましたね、おごられくん先に、あ、
ありがとうございます。いつも対戦ありがとうございます。バーチャセも兼ねてますんで、バーチャセで美味しくビールいただいてます。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、試合戻しましょう。それでは 1P 側鈴鹿、2P 側機械から始まります。ボタントラブルは治った模様、なんか聞かなかったっぽいですね。ああ、そうなんですね。これ機械でもいつもダルシムでやってるな。これ先方でダルシムを出すっていうリスキーな行動が見事に当たってますね。いや、まあでも相手チームがあのガイルダルシム、ダルシムな、あ、ガイルダルシム剣なんで割と安定ではある。ああ、なるほど。まあ、だこのチーム緑虫は誰がダルシム倒すのかっていうのがあるんで、そうですね、さすがにね、同キャラはね難しいんで、出したくないですよね。いや、こうなっちゃうんだよな、そのダルシムガイル最後ね、体力的にはいいところまで行くんですけど、タイムアップ自陣になって画面端になると、はい、安定行動が結構増えるんですよ、ダルシムが。なるほど。あの逃げそばとはできないんで、はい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 、あの全然違いますよね。タッチパンチとかが割と触れるようになる。なるほど。あとタッチダイキックとか、タッチ強キックを振られた時にはガイルの正解はサマーしかない。サマーはやっぱ振るってのは効くんですよね。あとファイヤーのバックジャンプをしゃがみ大パンチできるっていう、うん、なるほどなるほどっていうのがあって、まあ、ガイル側もあまりバックジャンプできなくなってみたいな。さあ、さすがにキャラ差がある。まあこれはマッツンがやっぱ行くしかないかな。マッツンが行くしかない状況、まあ、当然のように座ってくる鈴鹿。先ほど100先をやったらみたいな話をしてましたけども、うんうんうん、大会の一発だとどうなんでしょうか。やっぱ一発だとダルシムが開き直ると割と剣もきついかなっていう。もうそれ剣も4で昇竜拳を当てるという操作が必要になりますからね。一回近づかなきゃいけないから、うん、マッツはそこら辺の、なんだろう、ファイヤーモードに対しての回答をたくさん持ってるから、うん、あのふわっとした竜巻、こういうのね、こういうのはうまいからあれだけど、寄られる前に倒すっていうことはできるんですよ、はい、そのダルシム側がリスクを負って手足を伸ばして、はい、ちょっと前に端はさすがにダルシムなんで、こういうのとかね、割とああいうのはダルシム側はリスクなんだけど、はい、おお、あ、今のはうまいですよ。引き中盤強いですね。そうで、ファイヤーも強ファイヤーじゃなくて中弱打ってるからバックジャンプできないんですよね。ああ、踏まされてましたね。確かに今の踏んでるの多分中だと思うんだよな。今日は踏むこと少ないんで、うん、画面を押してもですね、バックジャンプ着地してからの、はい、あの勝利点間際で、はい、これをしっかり中盤出して、いや、かなりいいですよ鈴鹿は。あんまり最近やってなかったらしいんですけども、おーっと吸い込んだ、これはでかいんじゃないか。しっかりとインフェルノを出して、これは相当きついぞ。きついぞ。おー、読み合ったが、いや、今のは中勝利じゃなかったっぽいよな。中を打つ理由がない。そうか、そうですね、中を打つだと大か弱だから、で1段目が当たると転ばないじゃないですか。転ばないですね。で、伸ばす手足に1段目が当たることが多いから、うーん、何読みでも中はないと。短いしゃがみ弱パンに中勝利だけ当たるみたいなことはないですか。ないですね。あ、それないんですね。転ばしてっていうのはないから、あれは踏み込んで弱勝利。あ、そうなのか。いいよ、いいよ。さあ、大将になったぞ、ね、KKY さん、こういう時ね、頑張るんですよ、はい、そうなんですね。開き直って、去年もすごかった。いやいや、道中ひどかったのに。落ち着け、去年の話はやめよう。いや、去年は紫だけじゃないですから、結局。まあまあまあね、そうなんですよ。そうなんだよ、4代目を殺してますから。まあ4代目も負けたけどね、今日ね、1回ね。いや、生きてますからまだ。あ、いやいや、負けたけど、ね、負けたけど生きてますから。おっと、テレポうまい。だが体力が悪すぎる。まあね、KKI さんね、もう体力負けするとね、はい、割と単調になるんですよね。絞られる。まあダルシム同キャラは特に、うんうんうん、体力勝ちした方がやっぱり相当いけるんで、こういう感じで ね、いけるんでね。あと KKI さん、投げ返し。おっと、投げ返ししてない。鈴鹿、あ、投げ返した。さあ、投げられた。カットのプッチモリ。まあ、このパターンが一番ね、恐れたパターンですよね。そうですね、ミドリムシとしては。8年ぶりのミドリムシ、ここで敗れる。8年ぶりかな。なるほど。投撃以来ですね。ですか。あ、ミドリムシという名前がね、名前がそうですね、ミトコンドリアとかあったじゃないですか。あー、その辺は使ってましたけど、
そう、少々やっぱ中ではないと思う。中じゃなかったら、あの、終わってはなかった。次の試合、ウルトラゴッツァンです VS03。 まだ1回戦なんですね。まだ1回戦、C ブロックとなっております。ウルトラゴッツァンですが、どっち？ 2P ですね。 1P 側が03。先ほど猪狩龍がえらい強かったんですよ。さすが03であれだけの動きをする男という感じでしたが、今回相手チームまたバルログがいるんですよね。仮面人さん、仮面人先方はウルトラマリオ、ね、ウルトラマリオさんと猪狩さんですね。猪狩、ウルトラマリオさんは割と独特な動きをするよね。上り中盤メインに攻める感じが、対空勝利ほぼ使わないんですけども、対空勝利はあまり見たことないね、はい、しゃがみ強パンとかで、うん、うまくやってくるんで、まあまあまあ、独特なタイプですね。まあアスタナさんタイプかな。ここもね、無理に前にあんまり飛ばないです。猪狩龍強くね。猪狩龍めちゃくちゃ強いですよ。これめっちゃ地に足ついてるね。これはちょっとやりづらいそうだね。そうですね、マリオさんもね。あの飛びがくっそ強い、お03であれだけ波動打ちのところですからね。うまい、バイアシャドウもしっかり完璧ですね。 X の戦いが出てきてますね。はい、なんか X 勢以外はやっぱダイヤシャドウってあんまり ないっぽくて。あ、ないですよ。キャンセルかかるんですから、ね、うん、ダイヤシにキャンセルかかるのが珍しいですよ。だから、まあ、X だとやっぱダイヤシャドウってすごい重要じゃないですか、はいはいはい、ラインを押すっていう意味で。そうですね、横押しがすごいんで。さあ猪狩龍がじっくりじっくりいく。ほとんど前に飛ばない。うますぎるぞ。どちょっと早かった。これはさすがにタイミングはずれるか。さ、押し返しの波動に対して真空を投げて、うわー、ここでやっといてる。これはさすがに、まあ、打ってきますね、まあ、あれ昇竜拳しかないかな。まあ歩いてるから昇竜拳しかないんじゃないですか ね。真空があれば真空は、ね、はい、ないんで。バックジャンプ、昇竜拳出る対出ない対決だが、出ないというかもう昇竜拳を入れてないっていう。入れてないね。お、中昇竜見えてる。中昇竜なのはやっぱゼロスリーっぽいですね。あ、そうなんだ。弱昇竜があ弱い。ハイブもそうだよね。置き攻めができないので。あ、なるほど、はい、受け身取られちゃうんですよね。あれはなんかボタンずらしでやってるのかなと思ったんだけど。あ、違います。違うんだ。選んでますね。さあ踏んで、さあ実行。おーっと、さあ、さあさっきは真空ここで食らったが、おい、おお、あざし、総裁した。総裁、これは状況は猪狩としては悪くない。上りが効く。そう、飛び終わったね。反応もいい。あの前上り大キック出るっていうのは相当やり込んでますね。僕なんで。ゼロスリーの強さがそのまま出てる感じですね。で仮面人。あ、わかりました。あ、もう変わります。もう変わります。いや、俺と敵はできない。ガード当たって飛びはしっかりと高かったんで出して、おっと、これはバルセロナミスか。あー、いやー、3ヒットしっかり出してますね。ゼロスリーよりテラが強いんですよね。まあ、あの、多分バルログってこのシリーズは一番強いでしょ、どう考えても。あ、でもゼロスリーも即死するんで。いやー、でも即死結構いいじゃないですか。ぶち入りですよこれ、X だとキャラ的に厳しい。亀井さんも相当 やる気勢だからな。そうっすね、好き勝手やってますこれは。うわ、まあ、削り二度と、まあ、地上戦だけで、はい、倒したって感じですね。どうせ飛びは落とされそうな感じがしてましたね。これでバージョンさんのバイソンですね。ですね、マージョンバイソンは何度か見たことありますが、さすがさすがのバージョンという感じの動き、ね、このプレイヤーは03最強プレイヤーと言われておりますが、ぶっちゃけ03だけではありません、うん、他のゲームでもかなりいろいろ結果を残している。あ、そうなんだ。はい、第1回闘撃のカペス壇上とか。カペスは聞いたことあるな。あとノーネームだったんですけど、うん、初期のウルフォーの、あ、スト4の、あ、そうね、アベル、アベル、アベルだったんだ。あの暫定1位だった男ですね。いや、結構いろいろあるんだよ、はい、あ、シロさんとかが上だったんだね。
アベルといえばシロさんが、シロの、ね、ああ、ね、シロより強かったと思うんですけど、すごいな、シロって言ったらね、おっちょっと掴みは遠かったが、バルログは難しいですよね、テラ、まあ、倍増戦は難しいと思う。そうなんですよね。おー、暴れる3秒間、悪くない、よく渡した。さあ、中盤に拒否って、仮面陣もラチが開かないと見て、これはちょっと安全に出したな、スラが届かない、何できてやべーだろう。まあ、投げだけちょっと見てますか。おお、大パンが当たった、これは痛いぞ。どうなる、グランド行きたいが、おーい、よく出した、よく出した今。あ、でもちょっとね、ずれるとね、はい、グランドが刺さっちゃうんで、そうですね、威力、バクチー的なところはあるよね、威力が違うので。そう、これはちょっと苦しそうだね。大丈夫、ボタンこすってんじゃねえと。よくテーラー出すな。おお、しゃがみ中詰めの数を数えろ確かに、うわっ、いや今テラー待ちだったんだけど。おお、これは投げはさすがにもう来ないだろうと。削って画面端になる、ヘッドをスカッス、ヒョウ行く、いや、 ない、いやちょっとこれは解説時代状況、状況はバーチャン無理だな、かなり仮面陣がでかすぎる、ダッパが、あー待たれた、ちょっと我慢できなかったか、負け我慢、強気にいっちゃいましたね。大将は知る、まあ、よく我慢したといったところか。青汁が大将なんですね。シルはガイル、ガイルかバイソンかってイメージですね、 X だと。そうですね、ゼロスリーでは V ガイル、まあ、先ほど吉尾さんがね、はい、あのバルログ戦のお手本見せたんでね、うん、全然いけるっていうところをね、いけんのかな、あれがどんだけ難しいかって話ですねそう、そんなに簡単じゃねえぞ、前に入れて投げないといけないからね。そう、さあサマーもスカルは大変なことになっている。まあまあまあ、こういう感じになっちゃうよね。そうなんですよ、だー、差し返し、差し返し、絶対先にボタン押しましたけど、まあまあまあ、差し返しの形になった、なった、結果的にこれリーチ、仮面陣さん3人抜きリーチか。そうですね、いやスライディングはやっぱ強いな、スライディングはきついんですよね、サマーが当たりづらいので。そう、移動大攻撃がガードされてもバルログ有利ってのはやばいよねそうなんですよね、当たるとこけるし、ダイスラ中詰めが相当安定連携で、はい、うわー、今度は前上に飛んできた、サマーでしか割れないんだよね、あれね。さあ、そうですね、ウルツー勢が勝ち上がり、仮面陣3盾、次、あ、トークトーク来ましたね、 SSS と TMF ネットワーク、 TMF ネットワークは小手巻きり TMFSSS が伸びたヌルポが永田正月、あ、次から2台、はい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 、あと30分、はい、あと30分、はい、はい、おごられくん、はい、18時終了だそうです、視聴者の方にお知らせですね、はい、おごられくんがですね、飲み会の2時間前である6時18時に、締め切りになってしまうんで、まあ準備、そう、どうしてもね、僕にアイスクリームとかおごれた人はね、どんどんおごっていただければね、ありがたいと思います。もうあと30分ですね、35分で、二次会の準備がありますんで、おごられくんストップしてしまうんで、早めにしていただければと。で、次から2試合、2台進行ですね、2台進行、次からの2台進行、ちょっと押しが大変なことになってますので。さあ、ワンピー側がヌルポがエスケン、若手、ジューピー側がマークス、マキリ、マキリ、エックスケン、2人とも若いよね。そうですね、マキリもああ見えて若いです、25ぐらい、ね、そんなに若いんだ。うわ、海外勢の年って分かんないよね。分かんないけ ど、ね、彼ちょっと老けてますね。なるほど。おーっと、画面端地獄風車で持っていく、まあ、S 剣はやっぱり大昇竜一択でいいんじゃないかな。一択、上り台キックの間合いってあるかな。ありますね、あるか、一応一応あるか。
氷昇竜だと、うん、あの XK に対して置き攻めがあんまりいけないので、うん、あまあそうだね、ダメージ的にちょっと不安なところはありますね。強さは強いんですけど、うん、大事。おっとここで足払いに昇竜が炸裂。無理やしないな。ムルポが強くなったな。おお、これは昇竜拳で昇竜重ねる。いや今はちょっと悔しかったですね。そうですね、これ 2P 読み負けだろうな。いやなんとも言えんね。さあしょうがなく TMF、 しょうがなく TMF。 そして後ろの永田の顔がにやける。やばい、俺の仕事か。ジュルリ負けてもいいぜと。おお遠距離強キックキャンセル波動拳、まあ8003ですからね、キャンセルかかります。さあヌルポカが絶好調。いやいい動きしてますね。そうですね、ちょっと見ない間になんか思い切りが大丈夫。これは PR あーってーめー、ちょっとアニコレやりすぎか。あーいやしっかりと返してなんとかした。ちょっとアニコレやりすぎっすね多分ね今のはね。ああいうミスをした時のなんでしょう時に出てくる顔で本気度が分かりますね。確かにテヘペロだったねテヘペロだったねテヘペロさあ TMF 今埼玉に引っ越してきて、そうですね、相当いろんなイベントに顔出せるようになってるんですけども、やはり前は遠かったからね。元々は強いだけやってすごいですよ、ね、やっぱやる気勢ですよね。はい、ゲーム馬王でしょ。うまいですよこの人普通に。あ大足、うーわ、さあ、あっちで、おお、うまい、うまい。え、ファイナル狙った今。おい狙ってますね、狙ってる顔してますよ。ほんとに、はい、マジで。あ、そうか、あ、TMF さんがああいうのは好きなのね。そう、垂直ジャンプ強キックかなり多めなんですよね。そもそもでも S 系になったらまあそっか、あそこで大勝利ないな、難しいですね。やる人はやるんだろうけど、うん、さあ、あ、なんでなんと、なんでザンキー、モビタが先に来る。相手チーム大将は永田正月 と、 いやいや、こっち側固定サガットですね。固定サガット、いやでも別に本田でもいいような気もするんですけど。あ、まあ、そうですね、でもサガットちょっときついのが S ザンギだからね。そう、 S ザンギはサガットきついですわ。そういえばおお、ノビタがはまんないよね。はまんないです。投げはたまたま食らってる側が投げ勝つはずですね。あ、じゃあ割ともっぺんジャンプとかだと怖いから高めだからちょっとタイミングがおかしいのかもしれないですね。だし中足、これ地上戦は X 残機有利なんですよね。お、今弾きやった、弾きか、のび太さん弾きできたっけ。わかんないっす、あんまりしてくれる印象がないですね。あんまりしてくれる印象なかった。今のは明らかに弾きだったよね。とはいえあ、おおおおお、ワンちゃん真っすぐいった。おっ、さすがにさっきからスクリーやりすぎだろってさすがにこするわ。まあ投げ前は一緒ですからね。そうですね、あっと、これは高めになってスクリーは減らない。いや悪くないぞ、回さない。タッチキック今の2、はい、怒られくに来ております。瀬尾金子ペコミルキー会長、大キック、立ち大キック、立ちキック、新しい。いやしかしラインが青津さんから生ビール来ております。 TMA さんここへうまいな、ダメージ取られてもちゃんとラインは、うわー、ね、回した。さあ最後の、あ、怒られくん、怒られくん呼んでますよ。金子ペコミルキーベガミルキー隊長、ミルキー後ろにいます。名分の生ビールがあります。ミルキーさん、青津さんに、青津ありがとう、早く来てる、来てる、青津ありがとう。さあ、画面はグロ画像が貼られておりますけども、話すことないよね。今ダイパンなんかミスった、しゃがみダイパンでいいのか、なんですかね、負けないよね、ホンダは。あ、負けなそうですね。質問さん、質問さんいますか。おお、これあるよ、ワンちゃん。それからおお、おお、死んだか、死ぬな、死んだ
これこそ死んだからね。リアル死んだから。それからトルネコに負けた高敷を、高敷を下げますか。さあ永田正月へ、安藤さんはもう負けらないぞ、お茶さんから、コーラハイボールですね。いやー辛そうだな。お茶さんありがとうございます。まだまだ飲み足りないんで、あの5分経ったらもう一杯お願いします。えぐすぎるっすよね。はい、それから同じくお茶さんから、高橋京さんにウーロン茶入っております。ビクビク。いやでもね、お茶さんありがとうございます。今続き打ってんのは良くないよ。あ、続きよくないよ、本当にあれ。ナメプル、ナメプルだよね、ナメプルに近いよ、あれだって。あ、お、お、死ねる死ねる。ペコさん、よく出したな、たまんない、間に合うんだ。あ、間に合っちゃやべえだろ。ジャイ、エブツン、モミジア、ハル、キー、ハル、ピン。だあれはやばい。ハルキハルさんは、ルナさんからコーラが来ております。はい、ルナさん、いつもあのアニコレとかで対戦していただいてありがとうございます。以上です。はい、ジャイさんにだけ2杯来ております。さあさあ、これは対照戦になりましたね。水攻めの系。はい、ありがとうございます。いただきます。2杯ね、2杯ね。ちょっと待ってくれ。ふかふか、小手くんかなりぐったりしてましたけど、大丈夫ですか。あ、ビンさん。ここまでね、長い試合待ってたのできついんですよね。痛い痛い痛い。ルナさん、ありがとうございます。ちょっと試合は負けちゃいましたけど、ちょっと頑張ったつもりです。ありがとうございました。さあ、永田正月リーチをかける、そしたら続いてクスモンドさんが長さニヤニヤしてますね。クスモンドさんがお茶木さんから生ビール来ております。この組み合わせで、ね、結構しゃがみ、そうそう、踏み込みダイヤとか置きました。お茶木さんありがとうございます。明日確かに誕生日なんで、まあ今日その記念に優勝したいとこなんですけど、次かなり凶悪なチームと当たるんで、ぜひ応援よろしくお願いします。続いてもみじ屋さんが、ルナさんからコーラですね。もみじ屋さんも来てる、大丈夫。さあ端っこきつい、これは、はい、ありがとうございます、ルナさん。だー、最後まで張り切ってなんですけども、ちょっと1ラウンド目だけはかっこよかったんで、そこだけ見てください。ありがとうございます。はい、それからペコさんには青津さんから生ビール来ております。ありがとうございます。瀬尾くんの分も飲んでます。暑いわ。さあ試合は今のは、どこ勝ったんだ。長さん勝ちました。あ、SSS。 はい、次が、金子さん、カテゴリー 7-8 オーラリ君来ております。どっち勝ったんだっけ。6人さん勝ったから、青津さんが、大将さんに生ビール来ております。2大進行、青津さん、すみません、引かれませんでした。また来年頑張ります。同じく金子さんに青津さんからナビ入れしております。あ、まだまだ1台だ。青津さん、ありがとうございます。また1回戦やってないのは、1回もやってないのは、あと 2チームある。もう1試合、もう1試合。いや、しかしなんか私が当たったチームもかなり強かったと思うんですけど、まだまだ強かったチーム残ってますね。まあいるね。まあキャラ的にはそこが一番強かった。さあ、私吉岡で負けましたのでね、再び実況室に戻ってまいりました。いや、よかったね、あれはね。まあやりきった感があったね。まあやっぱね、ものすごい一つだけよくするのは、やっぱり自分がパナしてパナして勝つみたいな試合を告げた後に、うん、やっぱこの向こうのパナしても対応しちゃいけないみたいな試合だったんで、切り替えが難かったですね。まあしょうがない、ほっとしたところに後藤龍だから、はい、まあいけそうな気がするじゃん。それ逆になんか、ね、うん、ちょっと欲が出て、その前まで欲はなかったと思うんだよ、ね、ですよね。負けてもしょうがないみたいな。あれ難しいですね、ほんとね。3人いるからね、あいつらね、徒党組んでね。そうなんですよね。まあ自分らもチームも徒党組んでんだけど。いやー、ふたちゃんが強いな。青津さん
からいっぱい来てます。シノホンダさん、コエロンさん、バンガスさん、お茶の丸さん、野口さん、博士さん、バイパーさん、福山さん、シノ兄さん。いや、ふたちゃんがやっぱうめえな。ふたちゃんやっぱこう惑わしながら、え、間に合うの今の。アウトさん、ありがとうございます。いただきます。あー、踏んだ。これは痛い。うおうお、それ持ってかないで。いや、痛い。違う、これこっちこっち。あー、今のは迷っちゃったね。あー、やりましたね、迷いました。迷ったんで、アッパーカット、間に合いそうだったけどな。立ち台キックとかでもらったんだけど。アウトさん、ありがとう、ごちそうさまです。さちゃんはあの正統派に行くときとその絡めてで行くときどうも、お疲れ様です。お疲れ様です。お茶ありがとうございます。でもこれ一試合なのに、一試合なのにもうバテバテじゃん。まあ餌がしかないですよね。さあ S 流はさっきも言ったようにちょっと知らないと。いやでも、ゴエモンさん、お茶ルマルさん、野口さん、博士さん、マイクさん、シノニーさん。おお、投げる。呼ばれた方は俺が博士、博士。これは辛そう。博士いいですね、この飛び強いですよね、今の。そうね、今の端々のね、本当はスレスレって強いんですよ、 S 流は。あれはね、何にもできないんだよな。青津さんからウロンちゃんの、そっから波動 S 流は対空できるのに、そうそう、 X 流は対空できないっていう距離なんで、波動一発ガードさせて、今ちょうどシンクもなかったんで対空シンクもできないですよね。そう、あ、これは打ちは美味しいな。例えば前のさんあれですね、長年 S 流使っただけあって、ね、非常に S の嫌なところを、あー、よく打った。これは真空で、まあ勝利出しても台足で決まるっていう場合かな。まあチームメイトもあんま心配してない感じありますね。ちょっとでも紛れてきたか、どうでしょう。いやでも S 流3人だけありますからね。あ、そうですね。うん、これはうまく決まらなくて、先にやっぱゲー、おー、今着地をつけたかったよね。ありがとうございます。真空だとどうだ、安いか。いや結構減ったよ。とりあえず逃げることを。いや、ふたちゃんの割とワーワーなゲージ溜めてるのが強いですね。あ、打っちゃった。早しい。いや、竜巻ガードされちゃったか。小江門さん、あ、2人チーム、2人チームか。しのお兄さん、野口さん、多分おじゃる丸さんがいないんだろうな。小鉄さんがいなかったの。 あ、そうなんだ。こっち、なるほど。で、次から2大進行かな。第一番筐体が大会の一発勝負、不安よな。青津さん、俺にウーロン茶をくれるなんて全然予想外だったんですけど、ありがたくいただきます。優勝します。野口さんなんか嬉しそうっすね。大会の一発勝負が一番だよね。大会の一発勝負と、あ、しの兄さんに青津さんからウーロン茶入ってます。主伝一戦かな。青津さん、ありがとうございます。また一緒にやりましょう。あとチームを組んでください。よろしくお願いします。で、2番筐体始めちゃっていいよ。2番筐体どこ。カリフォルニアの当日枠かな。当日枠とかスタッフ呼んでる。2番筐体、博士とか。さあ、配信台の方はどこでしょうか。セロテープチーム、セロテープチームと大会の一発勝負、ここか。初登場、本田さんと、滋賀県さん、鉄平さん。なので大阪チーム、大阪チームですね。大阪にキャリーいるんですね。ちょっと驚きいるんだ、ね、ではあります。あ、本田っていう名前なのにキャミーなんだね。ですね。さあ、ご存知の通り非常にキャミーが有利な組み合わせですが、いけなくはないそうです。紫さん、永田昭和さん、なんか手が空いたらこの組み合わせいけなくはないそうです。いけなくない。なんかリアルザンギが言うには、なんか全然チャンスあるでしょ。あ、チャンスはやっぱあるんだろうけどノーチャンスじゃないんだろうけど、でも上が出ると厳しくない？厳しいですよね。上が出てないからまだいけてる風に見えるけど。お、瀬野さん、ひょっとして2ラウンド強い来るか。ダルシムの方が楽なのかな、きついのかな、きついと思ってるのかな、
あーこれはしっかりね、しゃがみぐらい、まあ、そんなに喜ぶところでもないと思うんだけどな。TMF さんいらっしゃいましたらおごられて入ってますので次は滋賀県。滋賀県さんですね。滋賀県で行くんで、鉄平ガエルはガエルは温存するんだな。後ろがキャミーとかいるからな、キャミーと、あ、リュウもいる。いやでもリュウは剣でもいけるからね。リュウは、どれだこれ、もしかしたら滋賀県さんがちょっと自信あるかもしれないですね。あ、お客さんから生ビール入ってますんで、お礼のコメントお願いします。ヤングタイガーカップ優勝してるからね、個人戦。はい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 、あ、お客さんありがとうございます。ちょっとすごい忙しいですけど頑張ります。滋賀県はこういう組み合わせはうまいと思いますよ。地上戦しっかりしてるんで、あんなにバケツに歩き中心に、ねね、出るんですね。滋賀県さんうまいな。うまい。まあ、セロテープも割といい感じでラインを上げられてる ね、 そ、 うですね、そんな焦ってないんで、うん、こうやって画面足まで来ればじっくりいってる。むしろスクリーンなくていいまである、なくていいまである、まであるかどうだライン押し返らされたけど割とすぐ、まあ、波動がないからっていうのはあるんですよ ね、 そうですね。波動あまり打てないですから、うん、滋賀県は、まあ、剣はあまり強く、そこでいい投げが決まったな。やんなくていいのことで逆にあえて、いやまあいいんじゃないですか。まあザンギはねやっぱりそんな安定行動で勝てるようなキャラじゃないと思うんで。なるほどなるほど、行くときは行くべきです ね、 ね、うん、おっバックジャンプセロテープ、あんたまさか、あんたまさかあんたまさか、あんたまさか見てからよく出る、見てからなのか。さあめくりしっかりガードした、これしないですね。もうしゃがみ投げがあるのでこれしかない、ちゃんと端に。あーカメラの切り替わり早すんだろ。あ、おごられくん、おごられくん、おごられくん、セロテープ入れて、3人抜きしたら入るかも。アイスクリームが熱い、熱いですね。てっぺんガエル、これはさすがにガエル勝たないと。まあそうですね、これは勝ちたいところ。登るだけうまい。ただまあやっぱ機械さんタイプ田村さんみたいなやつもありますんでいやでもまあグンゼとやってるからはいはい、そうですね、やり慣れてるとは思うよ。しっかり対空してるし、あ、垂直しちゃった、垂直はダメだな。ガードさして逃げて中足うまい、最後は裏剣はもう相打ち以上確定ですね。乗せる感じですね。あれはもうスカシも入らないという、間合いをしっかりしてればっていう話ですね。裏剣しシャーウェイリフトでしっかり落としますね。落としますね。これ前に歩いてるのがいいですね、うん、割とシステムでやられてる感じがあって読み合いになってないですね。おーおおマジで、まあ、うますぎるんだけど。いやまだスカシってやるさダメだってそれは。あーっとあんたまさか、お、つながった、しっかりちゃんとコパンダブル出るよと。で、リュウかな、キャミ大将か。なんかセロテープにすげえなんか注目いってるけど、別に大したことやってなくない。おいおい、おごられおごられおごられ、はい、おごられくん、ナエマさん、トーコーさん、ストマックも、ヨクスモンド、ウルトラマリオ、ナナタ正月、クロイガン、M2、アラバマ、ベンタ、いっぱい来たな。インセクトラッキーさんからコーラ10個しております。中5数、これはガイルのペースですね。とりあえず真空打たすと言ってみたいな、うん、今の前飛びすごいな。あ、どうもありがとうございます。次マオさんチームと当たるんで、おー頑張って勝ちたいと思います。しっかりと弱竜巻サマーって結構早い反応するんですよ ね、 ね、うん、あれガンされるとおつやだもんね。相当おつやですね。あ、もみおです、再びありがとうございます。また対戦しましょう。いや今のいいスタブだったんだけど、俺今のスタブ好きだわ。あ、いい、うまいね、いいスタブ。裏、あ、裏剣ちょっとデブが変わったか、さすがに遠かったね。 いいガイルだね。いいガイルですね、うん、いいガード、いいガード、これもガードいいですからね。このでラインも変わって、あ、これは踏んでた、真空あるぞ。うわー、さすがにしっかりガードして、うわー、あー、ダブル、ダブル、ダブルがありますね、ダブルがあります。バックジャンプだったかな。
まあ、あのもつれた感じだともうバックジャンプしたら波動の重ねできないんで。結構難しいよね。まあ様子見になるのかな。前飛びすれば相打ち取れるから。それから軍勢に負けた和田さんと、TMF さんにも入っております。対象戦さあ、もちろん、相当ガイルが有利な組み合わせなんですが、まあ、ワンチャン大会ではね、ワンチャンありますんでね。まあ一先だからね、はい。でもありがとうございます、美味しくいただきます。でもあのもっとお待ちしてますんで、どんどんお酒ください。よろしくお願いします。めくりが入って、これはすごい、和田さん、はい、鷹の爪さんからウーロン茶2個入ってます。野村貴くん、すいません、鷹の爪さんありがとうございます。ちょっと1回戦負けちゃいましたけど、会場で楽しんで帰りたいと思います。ありがとうございます。いや、これはガイル完璧じゃないですか。さあ、しかし画面端は悪魔が、そうだからたまに前とか言って、あの、画面端で上から来るとすげえリフト落ちちゃいますよ。ああ、なるほどね。その場合はスラスト？スラスト打ったりとか、バックジャンプ強盤とか、まあ、たまにガードとか、はい、たまにガードとかみたいな。相手大体キャノンまで入れちゃってるんで、ああ入れ込んじゃってくらい、食らった後のことを考えてっていう。アークスの女です。インセクトラッキーさん、コーラありがとうございます。もう大分飲んでたんでコーラすげえ嬉しいです。ありがとうございます。はい、じゃあ続いてウルトラマリオさん。あ、インセクロとラッ、あ、ラッキーさん、ありがとうございます。じゃあ、一番筐体が増税前の刹那と新ヒデハウス、ありがとうございます。あ、いいとこっすね。はい、続いてじゃあベンダさんお願いします。いい勝負だと思うよ。インセクスさん、再びありがとうございます。これでさっぱりして2回戦も頑張ります。ありがとうございます。予習にもウーロン茶2個おごられ君入ってるんで。あ、本当ですか、ありがとうございます。嫁からいただきます、ありがとうございます。青津さん、ありがとうございます。美味しくいただきます。な、7さん来れる？なんでマスクしてるかっていう質問来てるけど、日本はやっぱマスクする文化みたいなのあるよ ね。 そうですね。特にやっぱ海外勢から見るとね、なんかちょっと、異様な光景だっていうふうに、結構ね、日本の集合したところからですね、結構そうウイルスが感染ね、するパターンが多いので、花粉症とかも、はい、あ、そうですね、今ゲームやってるので2番筐体ちょっと、あのね、1番中心でやってくれって言われた。そうかそうか、2番に移動とかよりか、はい、始めて始めて、どんどん始めて、1番映してるから。セロテープ、セロテープ怒られくん。で、結構日本本当にね、それで結構壊す、体調崩す人が多いので、あ、なるほどね、やっぱね、日本人免疫力低い人もいるので。ガマチさん、ありがとうございます。今度もメタメタにはめますんで、オンラインオフライン問わずはめますんで、よろしくお願いします。